때는 바야흐로 80년대 말 일본의 혼잡한 도로 위. まだ随分かかります？ 아키코는 첫 출근에 마음이 급하죠. 揚げ物醤油でしょ。無理無理、それは無理よ。 어차피 미터기는 돌아간다는 택시기사는 느긋해버리고 揚げ物醤油っていや最近すごいじゃないですか。急成長であそこのお客さん乗せると釣り銭いるっていう人いないもんね。 은근슬쩍 뽀찌를 유도하는 능숙함을 보이며 뻘소리를 시작하죠. この間ね、相撲取り乗しちゃったんですよ。いっぺんに3人も。失敗したな。サスペンション壊れてる。でも修理費なんか1円も出さないんですよ。 참담한 경험에 분노해버린 기사는 결국 한마디를 더 하는데 相撲取りに逆らうと怖いよ。藤の丸っていう力士。私詳しくないですから。 3年ぐらい前に相撲取りが兄弟子と愛人をいっぺんに殺しちゃったっていう事件。頭がおかしいってことになって結局無罪になったやつ。体中の骨が鉛筆折るみたいにボキボキでね。 아키코가 썩 유쾌하지 못한 출근을 할 때 아케보노 상사를 향하는 또 다른 차 안에서는 弟子を含む2人を殺害し、一旦は逮捕されたものの精神鑑定の結果無罪となった元相撲取り、被害者の遺族たちから再審査の要求が出されました。警察ではすでに社会復帰している元相撲取りを再逮捕するかどうか検討中です。 결국 중간에 내려 도보로 출근을 해버린 아키코는 ちょっとあなたどちらへ？ 초면의 위아래를 훑어대는 경비원과 마주하고 말죠. ああ、新しくできた12課ですね。で、お名前は？成島です。今日の初使者ですね。はい、そうです。写真持ってきていただけましたか？ 출입증을 위해 사진을 요구하는 경비원에게 사진을 건네고야 마는데 になりますが、よろしくお願いします。え、ロートレックですか。聞いたことはありますがね。あ 새로 생긴 시비관은 미술품 경매를 전문으로 하는 곳이었고 あ、わかりますよ。18億。榊原さん、それはちょっとね。もちろんうちも耳っちい商売する気はないんですが、こっち方面は全く初めてでして、2000万とか3000万とかもう少し手軽な物件というのは。あ、いえいえいえ、勉強はしております。そのために新しく専門家を加えましたから。ルドンですか。ちょっと待ってください。メモします。 과장인 쿠르메는 고이다 못해 썩은 물이었으니 久留米さん、ルドンは去年のササビーズのオークションで8億の値がついてますけど。榊原の野郎、バカにしやがって。成島さん、細かい絵の相場までは分かりませんが、その値段は妥当だという気がします。 미술을 전공한 아키코는 나름 전문가였죠. 最近になってようやく評価も出てきました。ゴッホが100億を超す時代ですから、ルドンに10億出しても高くはないと思います。成島君ね、10億円の価値って知ってるの？ 하지만 그저 영포티 꼰대 고인물인 쿠르메. 子供の絵だな。 분위기를 조져버리는데요. おい、吉岡、3000万円からリスト早く出してるよ。久留米さんいつもあなんだよな。カリカリしちゃって。怒んないでくださいね。 동료인 노노무라는 아키코를 위로하며 친한 척을 시전하기에 이르고 そういや成島さん、人事部の兵藤さんに会いました。いいえ、 회사의 숨은 실세인 효도가 그녀를 추천했다는 정보를 일러주는데 一種の変人だな。人事部とは全然関係のないでかい仕事を突然まとめたりしてね。今度の絵画取引だって実は兵藤さんの提案らしいんですよ。 그러던 그때 おい、野々村、応接室でお得意が待ってるぞ。早く来い。でも彼女まだ兵藤さんに待ってないんですよ。兵藤。 효도라곤 해본 적 없는 쿠르메는 발작과 함께 野々村、それともお前、兵藤の手先になったのか。いいです。行ってください。私鍵返しときます。 낯선 자료실에 그녀만 남겨둔 채 사라져버리는데 まだ寝てるって言っといてくれ。 사장도 쌩 까는 효도는 잠꾸러기였으니 한편 혼자 남겨진 すみ 아키코. ません。すみません。鍵を返しに来たんですけど、どうしました？資料室の鍵をお返ししようと思って。中に誰もいませんでした？ええ、とにかくお預かりしましょうか。お願いします。 하지만 대답 없던 경비실에는 누군가 있었죠. なんだ藤丸君いるんじゃないか。そうかね。だいぶ慣れた。 신입 경비원인 후지마루는 아키코에게 관심을 보이죠. 今日入社した12課の成島明子さんだ。写真のサイズが合わなかったからそこに挟んどいたんだけどね。なかなか品のいい人だよ。 그때 誰だ？ 예민하게 반응하는 후지마루. 白井君じゃないかな。 선임인 마미야는 대수롭지 않아 하며 휴게실로 향하죠. 皆さん、今度の菊花賞どうすんの？私はもう競馬はやらんよ。 마미야에게 돈을 빌려준 시라이는 말밥을 줘야 한다며 全財産つぎ込むつもりだ。だからそろそろ900万返してよ。900万？前だ800万だったじゃないか。 사실상 사채업자인 그는 마미야를 협박하기에 이르고 別に現金じゃなくてもいいんだよ。家の権利書とかそういうの。 까딱하단 빤스까지 벗겨질 지경인 마미야는 紹介しとくよ。今度新しく入った
藤丸君だ。何藤丸ってその本名か。 그리고 그때 후지마루를 보자 그만 소녀가 돼버린 시라이. 脅す気か。何を言ってるんだよ。なんだよあの化け物が。 그저 거대한 후지마루에게 압도돼 버리죠. 한편 成島さん、私もルドンに10億いいと思うわ。そうですか。でも久留米さんだったら私が何とか説得します。ただし同時に3000万クラスを10点、1億円クラスを5点リストアップしておきましょう。 고이다 못해 썩어버린 쿠르메를 제외한 나머지 팀원과는 원만한 관계를 유지하는 아키코. 吉岡さん、みんなの分も。 탕비실에 들어선 요시오카는 무언가를 보게 되는데 무려 키 190에 120kg에 육박하는 후지마루라는 대물을 보곤 그만 얼어버리고 말죠. 今日は白井君遅いね。藤丸君。 교대를 기다리던 마미야는 인기척을 느끼고 藤丸君、そこにいるんだろ。 휴게실로 걸음을 옮기는데 ああ、ここか。藤丸君。そうだ。ああ、このレバー気をつけてよ。これをね、オンにすると古い配電盤に電気がついていて危ないんだよ。それにしても、白井君遅いね。 그리고 그때 흥건한 피를 보며 소녀처럼 놀라는 마미야. 그리고 그런 그를 향해 후지마루가 입을 여는데 開けてみる。これはなんだ。何をしたんだ。 곰은 사람을 찍고 후지마루는 사람을 접어버렸죠. 白井君がそうなった理由はわかる。どうする気だ。それはあんたが考える。 그 시각 아키코는 成島君だね。兵道だ。兵藤さん、すいません。ご挨拶にも行かないで。 효도와 마주하죠. 今週末ニューヨークでクリスティーズのオークションがある。ここでセザンヌのひび割れた家が出るんだが、80億で買うのは高いか安いか。ひび割れた家ですね。高くないと思います。ありがとう。 답을 듣고 쿨하게 일어나는 그에게 시비과는 80억엔이란 고가의 거래는 진행하지 못할 거라 말하는데 今の話は別に極秘のプロジェクトというわけじゃない。だから君が久留米君に報告しようが何をしようが一向に構わない。でも資金が80億もあるんでしたら、久留米さんも方針を変えるんじゃないかと思うんですけど。 질문에 질문으로 답하는 효도는 本当にそう思うか。 아키코는 말을 잊지 못하죠. 残念だが久留米君には何の期待もしていない。あの男はどう転んでもそのうち自滅するだろう。12課は今後どうなっていくんでしょうか。それは君次第だ。はっきり言うが12課にろくな奴はいない。まず高田花江だが実戦には全く向かない頭でっかちだ。次に野々村家、愛想がいいだけは取り柄の使いっ走りだ。こういうのが一番困る。そして吉岡みなる単なるクズだ。 효도의 신랄한 평가를 듣고 있던 아키코는 그만 じゃあ兵藤さん、最初から潰すつもりで12課を作ったんですか。 침몰하는 배에 자신을 태웠다는 사실에 분노를 참지 못하죠. 信じられません。 하지만 이내 정신을 차린 그녀는 すみません。ちょっと言い過ぎました。いやいい。セザンヌの件だ。ありがとう。 그저 조졌다라는 생각에 마음이 무거운 아키코인데요. 그때 成島君。 쿠르메가 그녀를 부르죠. 밀폐된 격실로 독대를 유도한 그는 부담스런 손놀림으로 ここに座りなさい。 은근슬쩍 터치를 하기에 이르고 インシュリンだ。糖尿の毛があってね。リラックス。 이내 풍선을 불기 시작하더니만 何もしないからじっと見てくれてるだけでいいんだよ。 끝내 변태짓을 행하기에 이르는데요. 충격과 공포와 혐오의 삼중주를 겪게 된 아키코는 간신히 마음을 진정시킨 후 자료실을 나가려 하지만 今資料室にいるんですけど、扉がロックされたみたいで出れないんです。すみませんが、外から開けてもらえないでしょうか。あれ、成島さん一緒じゃないんですか。なんだまだ帰ってきてないの。午後は全然。のんきなもんだな。警備の方ですか。どうかしました。奥のドアが誰かいたんです。ドアの向こうに。そりゃきっとうちの新入りですよ。まだ容量が分かってないんでいろいろ迷惑をかけますが。 그리고 그때 おっとっとっと。
그녀는 마미야의 부축을 받으며 복귀하게 되죠. 資料室に閉じ込められたようです。ああみんなそれ最初やるんだ。 쿠르메의 접근에 질색하는 아키코, 成島さんこっちどうぞ。 그리고 마미야를 끌고 밖으로 나가는 쿠르메는 お前まさか成島君に何か変な真似したんじゃないだろうな。とんでもない。単に閉じ込められただけにしては妙に時間がかかったじゃないか。監視カメラで覗きやってるんだろ。手出すなら豊島の OL だけにしとけ。うちの若いやつはダメだ。いいな。 모 눈엔 뭐만 보인다고 구치 공격을 감행해 버리는데 成島さんいいのよ今日早く帰っても。閉じ込められた時はすぐ内線で警備員を呼べばいいんですよ。警備の人が来ることは来たんですけど、ちょっと様子が変だったんです。 구치 공격에 모욕감을 느껴버린 마미야가 보이고 新入りの警備員姿は見たの？いえ、俺見たらあれは大きかった。あいつだったら扉ぐらい破れるかもしれないな。さて3年前に起きた元相撲取りによる兄弟子殺害事件についての続報ですが、これだ。12課のグルメ。こいつだよ。 후지마루에게 안가품을 요청하는 지경에 이르러 버리죠. 残業の時は必ず一人になるんだ。だったら私がモニターで見張っててもいいんだ。手がないよ。半殺しでいいんだ。そんなに嬉しいか。俺もあんたと会っていろいろ楽しい思いをさせてもらう。特に今日 그리고 그의 손안엔 아키코의 귀걸이가 놓여 있어죠. が俺のために置いてったんだ。その人は俺を試そうとしてる。しかし俺にはもう時間がない。 다시 체포되기 전 뭔가를 저지르려는 후지마루와 이런 사실을 알리 없는 아키코는 잃어버린 귀걸이를 찾아보지만 これ資料室の鍵です。はい。イヤリングの落とし物って届いてないでしょうか。 마미야는 입을 다물어 버리죠. 見つかったらすぐご連絡します。よろしくお願いします。成島さん今朝見ちゃいましたよ。新入りの警備員そいつ元相撲取りなんだって。でかいはずですよね。でもあんなやつテレビで見たことないよな。テレビに出るような人がこんなところで警備員やってると思います？これがね、そいつ変なやつなんだ。耳にね片方だけイヤリングしてるんですよ。 대화를 듣던 아키코, 그 귀걸이가 자신의 것일지도 모른다는 생각에 두려움을 느끼는데 그리고 이내 すいません。 사실을 확인하려 문제의 경비원인 후지마루를 찾아 나서기에 이르죠.警備の人ならさっき地下室降りてったよ。 후지마루를 찾아 지하 1층에 내려온 아키코는 설비반 여직원과 마주치게 되는데요. 何？ここに警備の人来なかったですか。こんなとこに来ないんじゃない？ 아키코의 손을 빌린 여직원은 そういえばさっき奥の方に誰かいたみたいよ。警備員かどうかは知らないけど。 누군가를 봤다는 소리에 지하 안쪽으로 향하는 아키코. 그곳엔 고독한 미식의 흔적과 함께 누군가 지내고 있는 흔적이 역력했죠. 그때 뭔가 발견한 아키코. 충격에 입을 다물지 못하죠. 그곳에 자기 사진이 걸려 있었으니 그때 후지마루를 피해 몸을 숨긴 그녀는 두려움에 입을 다물지 못하는데 関しては直接会社が管理してるわけじゃないから、それともいっそ警察呼ぶ？イヤリングを取られたこと自体はそんなに気にしてないんですけど。写真でしょ？ただ写真はあなたがもう渡しちゃったものだし、イヤリングだって落としたのはあなたの方なんだから。私きっといろんなこと気にしすぎなんでしょうね。そうだ、人事部の兵藤さんに話してみよう。兵藤さんですか？12課の成島さんから内線が入ってました。夕方6時に起こしてくれ。 결국 효도를 만나지 못한 그녀는 야근을 하기에 이르고 残業ですか？危ないですよ一人だと。警備員。 기다렸다는 듯 들어선 쿠르메. おい野々村帰るぞ。でも成島君はまだやることがあるんだろ。少し。空見ろ。僕も成島さんに付き合います。久留米さんは先にどうぞ。野々村 그저 거슬리는 노노무라에게 帰ろう。 그리고 그때 あ、忘れ物だ。野々村お前先に帰ってろ。 아주 작정을 했는지 아키코에게 향하는 고이고 썩은 그저 변태인 쿠르메는 문이 열림과 동시에 뚝배기를 당하기에 이르고 이내 자지러져 버리죠.
黙らせろ。 아키코와의 짜릿한 시간을 기대했던 크루맨은 끝내 殺さなくてもいいんだ。分かってるよね。 거대한 후지마루의 손에 やめてください。 짜릿하게 요단강을 건너기에 이르죠. 그리고 사람을 접어버리는 후지마루는 차분히 작업을 이어나가는데 이 지경이 돼서야 자신이 어떤 존재의 손을 빌렸는지 깨달아버린 맘이야. 그리고 다음날 효도를 찾아온 아키코. 成島君か。なんだ。兵藤さん、ん新しく入った警備の人ご存知ですか？いやそうですか。とても体の大きな人なんです。その人、私が落としたイヤリングを自分の耳につけてるんです。私なんだか気味が悪くて。それじゃあ後で私は何とかしよう。ああ、それから成島君、12回に帰ったら高田君に伝えてくれ。久留米がいない時は高田君が指揮を取るように。 그리고 노노무라는 成島さん、ちょっといいですか？何ですか？ゆうべ大変でした。久留米さん、ゆうべのことが原因で今日来てないんですよ。あの人だって人間ですからね。昨べ何かあったんですか？来たでしょ、久留米さん。成島さんが残業してるところへ。僕分かってたんですよ。いいえ、来てません。だって一回別れてからまた戻っていったのに。野々村さん、何か勘違いしてるわ。昨べ久留米さん一度も戻ってきませんでしたよ。どこ行ったんだあの人。 한편 지하 1층에서는 藤原君、何をしてるんだ。この女の子は何の関係もないじゃないか。どうして。あんたまだ俺という人間が分かってないようだ。いや、分かった。邪魔して悪かった。 걸음아 나 살려라를 시전하는 맘이야. 악마의 손을 빌린 대가를 혹독하게 치르기에 이르고 許してくれよ。何を許すの。俺を理解しようとしてもあんたにはとても耐えられない。ありがとう。助かったよ。警察を呼ぶか。しかしあんたが呼ばなくても警察はいずれ来る。そんなつもりはないよ。俺のことを覚えておけ。俺のことを忘れるな。 그렇게 마미야도 요단강을 건너기에 이르죠. さてと、コーヒーでも入れてくるかな。吉岡さんいいです。あ、いい。私入れてきますから。ごめんね。じゃあ悪いけど。 사회생활에 한창이던 아키코. 뭔가 부딪히는 소리를 듣게 되고 굳이 확인을 하려 걸음을 옮기기에 이르는데 문잠김 이슈로 인해 어쩌다 보니 또 지하 1층까지 내려오게 된 그녀는 흥건하게 젖어있는 피를 발견하게 되고 또 굳이 문 너머를 확인하기에 이르는데 쓰러져 있는 마미야를 발견하게 되지만 다가오는 후지마루 그리고 이내 압도적인 그의 크기에 입을 다물지 못하는데 나이스샷을 날리는 후지마루를 피해 달아나는 아키코. おい、野々村、やっぱりここにいたぞ。 안도하는 노노무라. 大丈夫。ずいぶん遅いんでどこ行っちゃったかと思ったよ。人が殺されてるんです。 상황을 듣지 못한 노노무라는 사무실로 향하고 警備員です。例の大きな危ない。まだいるかもしれません。 아키코와 요시오카는 또 굳이 신고부터 하지 않고 현장을 확인하는 짓을 저질러 버리죠. ひどいな。すぐ警察呼ぼう。 그 사이 후지마루는 한 발 먼저 건물 전원을 차단하기에 이르고 시비과와 효고를 포함한 5명은 건물에 갇혀버리고 마는데 どうなってんだ。ダメだ。切られた。出口探そう。 사무실로 복귀하던 노노무라는 안타깝게도 후지마루에 제압당해버리고 결국 온수 샤워를 받으며 요단강을 건너게 됩니다. 한편 말만 앞서고 눈치까지 없는 타카다는 こんなとこにいたのか。それどころじゃないんです。すぐ逃げないと。
人が殺された。俺たちも狙われてる。例の警備員だよ。何言ってんのよ。野々村さんは知らないわよ。一旦12階に戻ってきたけどコーヒー入れるって言ってすぐ出かけてったわ。スリースだ。 상황을 파악하고 패닉에 빠져버리죠. これ何よ。最悪だよ。2階の窓だとそこから飛び降りよ 한편 후지마루와 마주한 효도. 君か、噂はかながら聞いていたよ。でもこれまたひどいな。よし、要するに君は頭がおかしい。今から警察を呼んでくる。鍵を貸してくれ。そのワゴンの上に鍵を乗せろ。そしたらもう君は行ってもいい。それならできるな。取りに来い。いや、遠慮しておこう。仕方がない。どっか出口を探すか。じゃあな。兵藤さん、2階は全部ロックされてます。頭のいいやつだな。もう2人も殺されてます。なんとかしないと。私の部屋に行こう。この部屋だけはあいつの鍵で開かないはずだ。 이제 아침까지 버티면 되는 상황인데 なんかいい手はないんですか。私も今考えてるとこ。なんとか外と連絡取る方法ありませんか。そうだ。テレックスどうです。残念だがここは人事部だ。テレックスはない。12課にはあります。誰が12課に行く。俺が行きます。 굳이 외부에 연락한다며 위험을 자처하는 상황이 펼쳐지기에 이르죠. でもどこへテレックスがいいんだろニューヨークだ。 그저 쓰레기라 평가받던 요시오카는 위기에 강한 모습을 보여주기에 이르고 成島君、この前吉岡のことをクズだと言ったのは訂正させてくれ。う。よし、生きてるぞ。 외부에 연락을 취했지만 결국 후지마루에 잡혀버린 요시오카는 요단강을 건널 위기에 이르는데兵藤さん、分かってる。いくらなんでも遅い。誰か助けに行かないと。吉岡さん、もし怪我してたら一人じゃここまで連れてこれません。そうだな。今から私と兵藤さんは出て行きますが、高田さんはここにいてください。この部屋は安全ですから、鍵は必ずかけてください。戻ってきたら3回ノックします。いいですね。吉岡さん。 テレックスは撃てたか。よし、よし。 한편 혼자 남겨진 타카다는 成島さん、兵藤さん、誰だともノックは3回のはずよ。開けないよ。 감당 못할 두려움에 그만 待って、行かないで。 지능이 원숭이 수준으로 퇴화해버리는 지경에 이르고 끝내 제 손으로 무덤 파기를 시전해버린 결과 캐비닛에 갇힌 채 통조림 형태로 요단강을 건너기에 이르죠. 심하게 당한 요시오카를 챙겨 효도의 사무실에 도착하지만 이내 따라붙은 후지마루 체급이 깡패라는 불변의 진리로 인해 효도는 리타이어 엔딩을 맞게 되고 もうやめて。どうして？どうしてこんなことするの？それを理解するには勇気がいるぞ。勇気はあるわ。説明してちょうだい。あんたは運が悪かったんだ。何を
何よそれ。そんなんじゃ説明になってないわ。私もあなたのことが知りたいの。突然俺の目の前に舞い降りてきた。その時からこれが始まったんだ。 후지마루가 궤변을 늘어놓을 때 죽은 척하던 효도는 기회를 노리는데 俺の体にはあんたたちとは違う時間が流れている。絶望的な時間だ。あなたも私と同じ人間でしょ。時間は平等に流れているものよ。ああ、全然違う。分かったわ。もうあなたのことを知りたいとは思いません。だからあなたも私のことは構わないで。早く自分の住処に帰ってください。二度と出てこないで。あんたもそうか。世界に俺のような人間がいることを信じられないわけだな。私信じません。しかし俺はここにいる。説明は終わりだ。 그리고 그때 체급이 깡패라지만 연장의 장사 없다는 원초적 진리로 인해 후지마루를 제압하기에 이르는데ことを忘れるな。 아키코의 귀걸이만을 남겨둔 채 후지마루는 사라져버리고 무쇼가 生きてるよ。それからセザンヌを85億で競り落とした。 살아남은 사람들을 보여주며 영화는 끝이 납니다. 지금까지 영화지옥의 경비원 소개해드렸습니다. 시청해주셔서 감사합니다.